こんにちは。今回はこちら、いちごのサークルブランケットを編んでいきます。前にアップしていたこちらのいちごのミニマットやコースターの編み方でブランケットのリクエストをいただいていました。こちらもまただいぶ遅くなってしまったんですけども、こんな感じのブランケットになりました。よかったら編んでみてください。では今回はこちら、ダイソーさんのアクリル毛糸の3色で編んでいきます。ブランケット部分はホワイト、いちごはベビーピンク、ヘタの部分はライトグリーンで編んでいきます。かぎ針は8号を使用します。ではまず円の部分から編んでいきます。今回はこういった鎖のスペースで増し目をしますので、長編みのところは増し目なしで長編みを1目ずつ編んでいきます。そしてスペースに来たら、ここで長編み1、鎖1で増し目という感じで簡単に編んでいく円の編み方で編んでいきます。1段ごとにここの長編みの数が1目ずつ増えていきます。この段は長編みが1、2、次の段は1つ増えて1、2、3、次の段はまた1目増えて1、2、3、4という感じで1目ずつ増えていって丸い形になっていきます。では輪の作り目から作っていきます。人差し指に糸を軽く2回巻きつけます。3本のところをつまんで持ち替えます。輪の中に針を入れて糸を持ってきて引き締めて軽く引き締めます。次の1段目はこの輪の中に長編みを12目編んでいきます。まず鎖を3目、1、2、3、これは毎回長編み1つ分とカウントします。なので長編みをこの輪の中にあと11個編んでいきます。針に糸をかけて糸を持ってきて2本ずつ引き抜いていきます。これで輪の中に長編みが1、2、2つということですね。また針に糸をかけて編んでいきます。3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、これで長編みが12目ですね。そしたら中心の輪を絞っていきます。編み地を少し右に寄せて、ここがほどけないように少し引き伸ばします。そしたらこの糸端と同じところから出ている方は、こちらの内側の糸ですね。この糸を右方向に引っ張っていきます。こちらですね。これを引っ張って、そして糸端を持ってギュッと引っ張ります。こんな感じですね。そしたら最初の鎖3目の下から1、2、3、3つ目の鎖に針を入れて引き抜いて引き締めておきます。では2段目ですね。2段目は1つの目に長編みを2目ずつ編んで増し目をしていきます。で、その増し目の間に鎖を1目ずつ挟んで編んでいきます。まず毎回鎖3目で立ち上がります。1、2、3、これは長編み1つ分ですね。
針に糸をかけたら、下の段の鎖3目の3目目、最後に引き抜いたところですね。ここに針を入れて、長編み。これで下の段の鎖3目、1つ目の長編みですね。ここに長編みが1、2、2つで増し目ということですね。そしたら長編みを2つ編んだら鎖を1つ編みます。そして針に糸をかけたら次のところ1、2、2つ目の長編みの頭に針を入れて、ここも長編みを2目編んでいきます。1、同じところに針を入れて、2、ここも増し目ですね。長編みが2目編めたら鎖を1つ、そしてまた次のところに同じように編んでいきます。1、同じところに2、2つ編んだら鎖、そしてまた次のところですね。こんな感じで一周ぐるっと編んでいきます。では一周編んできました。最後に長編みを1、2、2つ編んだら鎖を1つ編みます。そしたらまた最初の鎖3目の下から1、2、3、3つ目に針を入れて引き抜いて引き締めます。では3段目ですね。3段目からはずっと同じ編み方で、長編みのところは1目に1目ずつ長編みを編んでいきます。で、この鎖のスペースですね。ここに来たら増し目をします。このスペースに長編み1つ、鎖を1つ。これが増し目になります。この3段目は長編みを1、2、そしてスペースに来たら長編み1、鎖1という感じですね。で、次の4段目は長編みを3つ、そしてスペースに来たら長編み1、鎖1という感じで、1段ごとにここの編む長編みが1目ずつ増えていきます。では3段目を編んでいきます。まず長編み1つ分の鎖3目でスタートします。1、2、3。針に糸をかけたら次の長編みの頭を拾って長編み、下の長編み2つにここも長編みそれぞれ1つずつですね。そしたら針に糸をかけて次のスペースですね。ここで増し目をしていきます。スペースに針を入れて長編み、そして鎖ですね。この長編みと鎖が増し目になります。ここまで編んだらまた同じように編んでいきます。針に糸をかけてそれぞれ1目ずつ編んでいきます。1、次のところにも1つ、そしたら次のスペースに来るのでここで増し目ですね。長編みを1つ、そして鎖ですね。また次の長編みですね。それぞれ1目に1つずつ編んでいきます。次のところにも1つ。そしたら次のスペースが来るので増し目を編んでいきます。ここで長編み1つ、鎖。そしたらまた長編みですね。こんな感じでまたぐるっと一周編んでいきます。では一周編んできました。最後長編みを2つ編んだら最後のスペースに長編み、鎖、そしたら最初の鎖3目の下から1、2、3、3つ目に針を入れて引き抜いて引き締めます。では4段目を編んでいきます。鎖3目で立ち上がります。
そしたら下の段の鎖3目の次の長編み、ここの頭に針を入れて長編み、針に糸をかけて次の長編みの頭に針を入れて長編み、これで長編みが1、2、3、下も1、2、3ですね。そしたら次はスペースに来るので、ここで増し目ですね。スペースに針を入れて長編みを1つ、鎖も1つ、こんな感じですね。そしたら次また長編みをそれぞれ1目ずつ編んでいきます。1、2、3、3つ編んだらまた鎖のスペースなので、ここで増し目ですね。スペースに針を入れて長編み、そして鎖ですね。そしてまた1、2、3と長編みを編んで、ここで増し目ですね。こんな感じで長編みのところは増し目なし、そしてスペースに来たら長編み1つ、鎖1つという感じでしばらく編んでいきます。では23段編んできました。スペースからスペースの間のこの長編みの数は段数と同じ23目になっています。次の段でいちごを入れながら編んでいきます。いちごといちごの間は長編み斜めにしています。で、ここのスペースのところにもいちごを編んでるんですけども、それぞれいちごは1目分になっています。で、ここの長編みからここの長編みまで、ここの一辺は23目になっています。一辺の長編みの数は段数と同じ数になります。例えば23段目だったら一辺の長編みの数は23目、30段目だったら30目という感じです。ではこんな感じでいちごを先に編んでいきます。いちごはここの両端のスペースと、あといちごの両端は斜めずつ開けて編んでいきます。ではこんな感じでいちごを編むところにマーカーをつけておいても分かりやすいかなと思います。ここのスペースのところは分かりやすいんですけども、まずここの1つ目ですね。1、2、3、4、5、6、7、斜め開けて次の8目目にマーカー、いちごのところですね。そしたら次から1、2、3、4、5、6、7、7つ開けて次の8目目にマーカー。そして最後は1、2、3、4、5、6、7、ここも斜めですね。そしてスペースのところにいちご。こんな感じで編んでいきます。ではいちごを編んでいきます。まずここのスペースのところから編んでいきます。いちごの糸をこちらに持ってきて、ここで一度結んでおきます。スペースに針を入れて糸を持ってきて、ここから編んでいきます。まず長編み5目のパプコン編みで編んでいきます。まず鎖を3目、これは長編み1つ分なので、あと長編みを4目編んでいきます。同じところに長編みの2つ目、3、4、5、5目編めたら最初の鎖3目の下から1、2、3、3つ目、それか最後の長編みの頭から数えて1、2、3、4、5、ここの同じところですね。ここに針を入れて、
そしてこのループを引き抜きます。念のため鎖を1つ編んで、ここで糸をカットして引き抜きます。では次はヘタの糸を持ってきて、ここのイチゴの最初のところですね。この糸端とこの根元のあたりで結んでおきます。こんな感じですね。そしたら、ここの長編みと長編みの間のこういったスペースですね。ここの隙間に針を入れて、細編みの4目一度でヘタを編んでいきます。まず鎖3目と次の長編みの間のここのスペース。ここに針を入れて、そしてこのヘタの糸を持って、糸を持ってきます。また次の隙間、ここですね。ここに針を入れて、2、次の隙間に針を入れて、3、ここの最後の隙間に針を入れて、4、4回持ってきたら、針に糸をかけて、全部引き抜きます。そして鎖を1つ編んで、今度はここの両端の2本、このあたりに針を入れて引き抜きます。そしてカットして引き抜きます。こんなイチゴですね。では次のところも同じように編んでいきます。ここの8目目の長編みの頭に針を入れて、イチゴの糸を持ってきます。ここで一度結んでおきます。同じところに針を入れて、糸を持ってきて、まず鎖3目から編んでいきます。これが長編み1つ分ですね。そしたらここにあと長編みを4つ編んでいきます。1、2、3、4、長編みが1、2、3、4、5、5つ分ですね。そしたらここの鎖の下から1、2、3、3つ目に針を入れて、ループを引き抜いて、鎖を1つ、そしてカットして引き抜きます。そしてヘタの糸を持ってきて、ここのイチゴの最初の糸端と結んでおきます。ここですね。そしたら、まず鎖3目と次の長編みの間、ここに針を入れて、ここから1、2、3、4、4回持ってきたらかけて一気に全部引き抜きます。そして鎖を編んで、ここの端の2本に針を入れて引き抜いて、ここでカットしておきます。こんな感じで1周編んでいきます。では、イチゴが編めたら間を編んでいきます。まず、イチゴまでの1、2、3、4、5、6、7、ここを長編みで編んでいきます。針を戻して、まず鎖3目からですね。1、2、3、長編み1つ分ですね。そしたら針に糸をかけて、次の長編みの頭に針を入れて、長編みの2つ目、
3、4、5、6、7、斜め編んだら鎖が1目なので、ここのヘタの上の2本、ここのヘタの糸が集まっているここの目ですね。ここに針を入れて引き抜きます。そしたら次のところからまた斜めですね、編んでいきます。今ここの長編みにイチゴが入っているので、次のここですね。針に糸をかけて、イチゴの次のところの長編みの頭ですね。ここに他の長編みと同じ高さになるように引き締めて編んでいきます。いちごが向こうに行ってたら、中指でポンと押さえると表に出てきます。そしたらまた次ですね。2、3、4、5、6、7、斜め編めたら、ヘタの上のところ、糸が集まっているここですね。ここの1、2、2つ目の鎖目ですね。ここに針を入れて引き抜きます。そしたら針に糸をかけて、今ここの長編みにイチゴが入っているので、次ですね。ここの長編みの頭に針を入れて、長編みが長くならないように、他の目と合わせて長編み、そしてまた斜めですね、全部で。2、3、4、5、6、7、そしてヘタの上のところ、鎖目の1、2、2つ目ですね。ここに針を入れて引き抜きます。そしたら、ここですね。スペースの次のところの長編み。ここからまた斜め編んでいきます。1、2。で、ここまでですね。こんな感じで、斜め編んでは、ここのヘタのところで引き抜き、斜め編んで引き抜き、という感じで一周編んでいきます。では一周編んできました。ヘタのところに最後引き抜いたところまで編んでいます。そしたら最初の鎖3目の下から1、2、3、3つ目に針を入れて、引き抜いて、ここで糸をカットしておきます。では最終段で花びら模様を編んでいきます。ここの長編み斜めの真ん中、端から4つ目ですね。1、2、3、4。ここの真ん中の長編みの頭に針を入れて、で、この糸を持ってきて、ここで結んでおきます。同じところに針を入れて、糸を持ってきて、で、ここから編んでいきます。ここのヘタの上の引き抜いた時にできたこの鎖目の2本ですね。ここに
長々編み8目を編んでいきます。針に2回糸を巻きつけます。で、ここの上のところですね。2本のところに針を入れて、糸を持ってきて、2本ずつ引き抜いていきます。2本、2本、2本。1つ目の長々編みですね。こんな感じで、ここにあと7目編んでいきます。2回巻きつけて、2つ目、3、4、5、6、7、8、8目編めたら、また次の長編み7目の真ん中ですね。端から1、2、3、4、4つ目が真ん中なので、ここに針を入れて、引き抜き編みで留めておきます。こんな感じですね。これを1周編んでいきます。また2回巻きつけて、次のいちごのこの上のところですね。ここに針を入れて、同じように長々編みを8目編んでいきます。1、2、8、8目編めたら、次の長編み7目の真ん中の端から1、2、3、4、4つ目。ここに針を入れて、引き抜き編みで留めておきます。こんな感じで1周ぐるっと編んでいきます。では1周編んできました。そしたらここの長編みの最初から4目目、真ん中のところですね。ここにまた針を入れて引き抜きます。では最後に引き抜き編みで1周編んでいきます。ではまずここの一番初めの長々編みの頭に針を入れてゆったり引き抜きます。次の長々編みの頭に針を入れてゆったり引き抜きます。また次ですね。こんな感じでゆったり引き抜いていきます。8目引き抜いたら、今度はここの引き抜き編みでできたここの頭ですね。ここにも続いて引き抜きます。そしたら次のまたここですね。長々編み。ここからまた8目同じようにゆったり引き抜いていきます。針にかかった糸を少し引き伸ばしながら、こんな感じでゆったり引き抜いていってください。では最後の長々編みのところまで
き抜いてきました。そしたら一番初めのここですね。最初の長々編みで引き抜いたところ、ここにチェーンつなぎをしてもいいですし、今回はここに針を入れて、このまま引き抜きます。ここで糸をカットして引き抜きます。では完成です。いかがでしたか？よかったら編んでみてください。今回もご視聴いただきましてありがとうございました。